パエリア出来上がりです。イカのタレとか入れたので、味付けがねちょっと和風っぽくなっちゃいました。味はいいですね。美味しいですよこれ。まあ缶詰使ったのがやっぱりコクが出て美味しくなるんですね。これは美味しい。美味しいですね。